おい、こら、こいつ、なんだ、お前さっき俺のガンつきやってこのな、ペン野郎が、アホが、なんだこいつ、お前いってこいつ、俺に暴力振りやがった、ついに、このボールペンの野郎がよ、おい、てめえ、なんだこいつや、なんだこいつさっきから俺に暴力振りやがったよ、てめえ、勝手に暴力か、ほんと。こいつ腹立つな、この野郎、おい、てめえ、さっきはなんだこの野郎、ほんとによ。いいとこよ。くたばれ、このボールペン野郎や。さっきからガンつきやがってよ、てめえ。いい度胸じゃねえか、俺に喧嘩売るとかよ。ゴミがよ。さっきから喧嘩売りやがってよ、おいてめえ。ほんと。この黒い色で俺をガン見しやがってよ。見るんじゃねえぞ、ボケ、おい、これてめえ、ほんと。たわけがよ、汚ねえ色しやがってよ、おいてめえ。逃げてんのか、お前、さっきからは。こいつに逃げられんだけど、おい、これてめえ。目が回ってきた、アホが。ほんとしょうもねえ野郎がや。バカ。おい、こら、お前。なんだこいつや。なんだこいつや、おい、こら。なんな、お前、さっきからよ、俺に喧嘩売ってきやがって、この野郎。おい、お前。こら。お前、なんだ、お前、ほんと。お前なんなんさっきから。お前なんなんほんと。なんなんお前。俺と似たような顔しやがってよ。ほんとや、お前なんなんほんと。お前ほんとなんなんほんとに。お前なんなんほんと。俺とそっくりな顔してよ。さっきから。お前ほんと。なんなんこれ。なんなんこれ。ほんとに。俺とお前そっくりじゃん。ほんと。何これ。なんなんお前、さっきから。なんなんほんと。さっきお前なんなんこれ。なんなんお前ほんと。ほらほんと。俺とそっくりじゃねえかよほんと。ほんとショックだわ。